上さんどうですかね、例えばサクラマスが本当に東北でもあんまりこう狙ってもなかなか釣れない魚になったとしたら、どういうふうに対応しながら、やっぱそれでもサクラマスがやめないですよね。いや、やめないですね、ええうん、でも釣れないからといって、まあそこの自分の、まあ、慣れてる河川には行かないということはなく、魚釣りっていつ来るかいつ来るか分かんない状態の延長ですから、はいうんうん、その間に自分の、まあ、技量とかルアーとか それを動かす動かし方とかポイントとか、昔はこんな縁で釣れたのが今は、うん、背とかさ変なところについてるとかさ、そういったのを考えていくと、頭の中がただダバってやってるんだけど、頭の中がビジャビジャになって台風のごとく肌から見ると黙ってあの人やってるなって思うんだけども、うん、ものすごい頭の中が渦巻いてるんですよ、で釣れないとなるとほらいろいろ試すわけ、うんうん、でまあ最初みんなルアーだったらルアー、まあフライでもそうなんだけども、過去に釣れたその、まあ、パイロットルアーとかなんかじゃなくて、もう、うん、一番のやつで狙うでしょ、一発目でも桜マスは特に。それでやってって、それでかかんなくなっちゃうと、その一番選手がダメだから、次2番3番ってやっていくとどうなのってなって、でまたローテーションしてかかるとかって、ねうんはい、その辺がね。でこれからってまあサクラマスは少なからず、まあ、北洋からどか近海からその河川に行かないと、もう、まあ、あれは早期春先に上がって掃除をしてきて秋口産卵しますよね、うん、まあそれ一般的なんですけど、うちの方ちっちゃい川は秋口で掃除をするサクラマスもいるんですよ。そうですね、ボンマスとか言われるやつですね、はい、そう、その個体はもう産気づいてますから、はいはいはい、もう腹の中にもう卵が熟成されていますから、うん、一気に残って一気に産卵してもう死亡するという形なんで、だからその辺まあ、ゼロではないと思うんですよ。その遡上数が少なくなるにしても、はいはいはい、そうなっちゃうと、まあ、そのいつも言ってるとことか、その他県とかその、ね、通い慣れてる米代でも赤川でも多分行くと思いますね、はいうん、釣れても釣れなくてもそういう状況になっても、はいうん、例えば佐藤さんは何年か前にね、はい、北上川がすごく不要だった時に、はい、ホームを、まあ、ある種こう裏切ってというか、はい、赤川に通って米代川にも行かれたじゃないですか、はい、で僕が言いたかったのは、米代川はそういう立場になったことが一度もないんです今までね、うんうんうん、常に米代川に通ってれば安定して釣れてると、うんうん、で川島さんも北陸がねずっと僕ホームグラウンドだったけど、やっぱ今年も秋田にやっぱ行かれてますし、だからもうどうしようもなくなって、やっぱりその移動せざるを得ないっていう桜松さんぐらいがすごくいますよね、うん、ただ唯一米代川だけはそういう境遇になったことがないので、それでどう皆さんはどうするかなっていうことをちょっと思ってたんですけど、はい、でもね、崩れるなんか本当に今年空いてましたから。いや、まあまあ、もちろんね、新型コロナの影響も当然ありますし、一つ一人でしたからね、はい、あの物流が、はい、やっぱそれは釣れないってことも大きいですよね。釣れないのところだったら両方ですけどね、はい、ね、本当にだから人知の及ばないね大きな力が働いて、でもこれあれですからね、本当に北陸だけじゃなくて新潟も悪かったし、で山形も悪かったし、で本当に今年良かったって言えるのが、それこそ米代川、小物川、あとは北上川、あとは海桜、北海道、これは良かったですよね。だからそれを考えると、そこから来たっていう、境界線からも来たっていう、それが意味するものは、やはり海水温なのか、津軽海峡のブラキストン線が下がってるんですよ、別に下がらない。まあ鮭ではね、確か北海道大学の研究かなんかで、そのすごい高水温の海水域があって、それで鮭が遡上できないとかっていうなんか論文も確か一つぐらいあったような気がするんですね。なんか見た覚えがあるんですけど、でもそれと同じような現象がね、サクラマスにも起きてるかもしれないですね。鮭、は悲惨ですよ。北海道で漁師定置網に入らなくて、でその時定置に入らなくて、沿岸に定置の下をかける下を低層来るのか、沿岸に近づいて
その釣り人がガンガン釣ってんだよね、その餌釣りで、あの浮きルアーとかさ、それを見た漁師がもうあのオホーツク海側なんだけど、で漁師にしては面白い、うん、でそれなんか今その酒釣り禁止の方向に各漁協が向かってるみたいですよ、ね、うん、で昔はダメだったんですよ。で北海道一時認可であのその海水域沿岸ではあの竿釣りは OK して今になってるんですよ。もちろん河川内水面ではサケマスはダメなんで、特別栽培やね、うん、で今北海道のサケすごい一人で10本も20本も竿を持ってるでしょ、うん、そんな状態でだからサクラマスも下手すれば、うん、そうなる可能性もあるんじゃないかな。ただまあ現状でも例えばその神通川であるとか黒部川であるとかもう人数制限でね、うん、まあ黒部川なんて当たるのも本当プラチナチケットって言われてるぐらいの状況でやってる関西の桜マスありますけど、今後例えばますます桜マスの資源量がね減ってった時に、例えば今皆さんにね文句が開かれてるそれこそ九頭川であるとか米代川とかもそういう人数制限をねするようにまでなっていくのかね、ならないのかとか、そういう問題に多分これから我々直面しなきゃならないと思うんですよ。まあ、それ去年宿はならないと思いますよ。なぜかというと あんなに多いサクラマスの数はあそこたあの組合がいっぱい入ってるでしょ。まあ一過性の中にね、うん、相当ありますからね。でその組合単業だけで放流数がかなりありますから、で北上川も岩手の方で組合各ありますから、ただ赤川なんて一つ二つ単一漁協ですからね。単一でしょ、うん、あと、まあ、最上はほらあの釣りする時期って濁りが多いからそんなに 100% のデータは取れないと思うんですよ。まあ雪城で時期はね、うん、釣りにならないんですよね。そこも俺はその状態河川の状態が良ければそれなりに、うん、数は上がるとは思うんですけどね、うん、上流行くといろんなあいっぱい組合ありますよ、ね、うんうん、その上流その河川にどのぐらいの組合が開催してて、どのぐらいの放流数があるか、単業と比較するとかなりその数字が、うん、あの今年みたいな数字になってる。まあ、例えば、まあ、あのちょっと視点を変えれば、例えば北陸地方というのは九頭川の5月いっぱいで、ね、石川県の、ね、手竜川の6月のちょっと中旬ぐらいまで、はい、生姜もそうですよね、で黒部陣痛も5月いっぱいっていうような形で明確にそこでその漁期を切っちゃったんですよね。ただ東北地方に関してはあのさっき言ったように多少縮まったけども、例えば北上川いまだに9月末までですね、そうですね、あ、まあ、その時期でも桜松は釣れないですけど、で米代川にしても8月、ね、で山形にしても7月で、岩手は、まあ、昔から変わらず6月ですけども、今後その例えばその遊漁期間というのが例えば東北なんかでももしかすると狭まってくる可能性はあるかもしれないとは思うんですけどね、まあそういったそのなんていうのかな、こう下手すれば青森みたいに、あ、はい、青森2パターンでしょ、はい、6月1日からと12月1日から、うん、そうそう、で一番するあの4月5月はオフにして6月7月1ヶ月しかないからね、ここで集中するって言って、まあ、ほぼほぼ中盤から終盤になってますから、うん、まあそれでもねうまくいけばもう6月1日から1週間2週間ぐらいはもう、はい、うん、釣れますから、まあ、まとめますと、まあまあ、その今年のね非常にこうその桜マス あの、まあ、ある種の不良ということが、まあ、あのこれだけまあ現実にね目の前に突きつけられた年っていうのは新型コロナもあったしなかった年になったと、そこで今皆さんどんなふうにこう、ね、考えられているかっていう、お話はね、まあ、十分これで聞けたと思うんですけども、でも一つだけちょっと聞きたかった、北陸の川って例えば庄川とかそれから神通川黒部川って鮭漁もあるので秋取りの桜マスって思いついて春じゃなくて秋に鮭を取ってて一緒に取れた桜マスの新魚、うんうんうん、これが秋ソジョンの魚なんですよ、はいはい、それを栽培して稚魚放流してる。生姜においてはそれがもうほとんど8割そっちの方が多いっていうことなんですよ。あの黒部川でも毎年そのあの連携配送の前にあの漁協さんがそこの園庭の下に溜まった桜マスを取るんですけど、今年はほとんど取れなかったです。で実はなんかで言わせると、その池の中で畜養しちゃうと自由に泳ぎ回ってるから秋まで持たない個体が3割から4割ぐらい出ちゃう、うん、ということで小さな
体いっぱい入る60センチの細いところに入れて動けないようにして脇まで通っておいてそれを信頼するっていうんですけど、一番多いのはやっぱりトランペットのやつって言われてます。この時期にはみんな皮いじやってないから分かんないんですよね。秋ソジュールのところで生姜なんかで言うとやっぱり夏にあまりにも水が落ちちゃって皮に入れない折られない状況を作っちゃってるんで海に入れてるんじゃないかなと思うんですけどね。北陸の秋ソジュールっていうのはねあまり僕も聞いたことなかったですけどね、夏前にやっぱり新魚を捕獲するためにやっぱ網で取ったりっていうのはねよく聞いて、生姜なんかだとそこに70の個体もね何匹も取れるっていう話は聞いてましたよね。実なんかも一番多いのはこの時期の酒と一緒に取れる、生姜なんかはまあせき止めてるのでもっとたくさん新魚が取れちゃうんで、それってもう桜がその状態って銀化してるんですか、婚姻色が入ってるんですか。いやーどうなんでしょう、僕もそれは見たことないんですけども、新魚として取るのは今この時期、カラフトマスだったら海で取れてる時期をすると海でももう切っ張って色ついてますからね、多分秋時だったら多分ブナ入って、ただ青森で真夏に遡上するボンマスなんか銀ピカですよね、あれは多分タイプ違う、タイプが違うのかな、だってあそこ下に普代川ってあるでしょ、あそこもお盆8月に来るのが銀ピカで来るんですよ、そのブナで来るのはないですね。7月前半ぐらいの潮のサマーランは銀ピカですよね、すごいピカピカな状態で入ってきてます。クラブの下坪さんってJR のバスに、ね、勤めてた人が7月中は休みのたんびにあそこは十和田インターの前後あの辺で釣ってて、銀毛と赤いブナかかって真っ黒顔つきのいかついタイプが2タイプ連れてる写真をアップしてくれたんですよ。どうなのかな。いろいろね、いろんなご意見が出たところで、でまあちょっと、ここで話題を変えてですね、皆さんはもう本当30年近くねこの桜マスを移られてきて、これからもやっていかれると思うんですけど、なんかそこの中でこうずっとこうその経験をもとに今ね考える、例えば理想の桜マス釣りというか、それは今後の桜マス釣りでもいいんですけど、なんか思い描いているビジョンみたいなものがあればちょっとお聞きしたいなと思うんですけども、その辺はいかがですかね。じゃあこちら佐藤裕一さんに。そうですね、あんまりこう特に私のホームのオッパン川はロケーション的には五万体ですごく、桜マスのイメージから遠いんですけども、反面エントリーがしやすいということで、結構ファミリーの桜マスがいるんですね。またリタイアした人たちとか、それを そこのさらに延長っていうか、もっとこう道具の進歩であったり、ね、で楽に桜松を釣らせてやめたいな、というか底辺を広めていきたいなっていう思いがありますね。だから今いろいろルアー作ったりロット作ったりはしてますけども、その辺の、人たちに使ってもらいたいなっていうようなものづくりをやってます。いわゆるそのもっともっと桜祭りの裾野を広げることによって、例えば、ね、以前と比べれば桜祭りの経済効果が生まれたことによって、より起こされるようなこのもの予算とかも動いたように、もっともっとそれをね、いろんな人たちに普及することで、この魚のことを分かってもらって、そのいろんなその何ていうのかな、環境変化に耐えられるような、もっと豊作を打ちたいっていうようなことですよね。そこまでいけば、ご本人としては何かその、じゃあ北上川でこういう釣りがまたできたら最高だなみたいなのがあるんですか。どうでしょうね。まあ独占し、あそこで全部一人でダウンの釣りが行きたいですね。ダウンの釣り、周りがもうね、釣り人なんて全くその立ち位置が決まっちゃってて、動けないです。動けないから、独占して一人であそこの川を釣りたいっていう、それはちょっと僕からここまでストレッチ一人で流してみたいのは、まあ思いますけどね。でもこれ以上さっきみたいにもっと普及しちゃったらもっと自分の首絞めてみます、
でも本当にそんな感じでも要は今皆さん入ってるあのオッパーで桜モスやってるエリアよりも他にもいっぱい釣れるところはあると思うんですよね。まあ散々やりましたけど、結局結果を求められる立場にもなってるので今までやってますけどね、そこもちょっと考え直さなきゃいけないかなって感じはしますけどね。あとは、まああのまあ、理想のタックルっていうんですかね、今その、はい、竿とか色、ね、ロッドだとか、まあ、もちろんね、あのうん、ラインもね、毛利さんの、ね、サポート受けていただいたりとかしてて、そういうなんかこう、ありますかね、これからこんな風に。そうですね、まあ、やっぱりその辺を考えると、リーズナブルな。リーズナブルな。もっといろんな人たちが参入しやすいような価格で。っていうのは、俺はあるかな。うん、まあ、私ももちろんあの、いろんな人たち釣りもしますし、まあ、時には自分の子供を連れてたりもしますけど、なかなか桜マス釣りって誰一人面白くないので釣れないので、でもその辺をなんかね、結果云々じゃなくても何か面白さが伝えられるようなものづくりをしたいなって感じですね。フィールドづくりであったり、クラマスがでもね、誰でも釣れるような魚になっちゃったら、皆さんの中で熱中するのかなっていう問題がすごくありますから、でも他の河川に比べるとオッパーは敷居低いですよね。あ、そうですね、はい、あの私もなんか子供さんをね、あの、うん、抱っこしたままロッドを投げてるお母さんありますからね、はい、それができる、ね、びっくりしましたけどね、あの背中にお子さんを背負いながらロッドをひゅって投げてる方がいらっしゃるんですよ。それは見たことない。でもウェディングしてませんよ。新種者の人がやってるっていうのはね。あ、それは小石のあのオッパーもいますね。川島さんいかがですかね。あ、残り少ない人生で、あと何回できるのかな、何年できるのかなっていう中で、やっぱりまた何か新しい。こんなんで釣れるんだぞっていうのを作ってみたいですね、またね。新しいその釣り方というか、情報というか、うん、そうですね、うん、とりあえずはもう道具も一通り、はい、竿もリールも、はい、ラインも、はい、来ちゃったじゃないですか、はい、もうしばらくは若干こうグレードは上がってくるんでしょうけど、性能的にも上がってくるんでしょうけど、うん、革新的なこう様変わりって、早々期にほとんど桜マス用のルアーがなかった時にシュガーディープが出てきたようにっていうことですか。そう、あんな夢をもう一回見たいなと思いますけどね。なんかそのヒントが何かあるんですか。いやー、やっぱりね、ヒントはないですね。まだ今手探りで、はい、あれもやりこれもやりの中で、うんうん、何か出てくればいいなと思ってるんですけど、はい、もうないですね。頭固くなってるし、あ、うん、時間も限られてきてるんでしょうから。あとは何ですかね、ご自身の釣りとしては昔ね、例えばね、あのそれこそね、神通川で平松さんのような魚をかけて、まあ、夏釣りはなく切られたみたいなお話を聞きましたけど、そういった経験というのをまたどこかでしたいなっていうような思いはやっぱあるんですか。ありますね、うん、なるほどね。一郎さんはいかがでしょう。うん、そんな感じですよね。わかりますよね、そういう言い方で言われて、ちょっと抽象的で、例えばマグロで言うと、はい、そのあんなここまでもうあのもう20年もマグロもやってきて、もうこんな新しい釣り方ないのかなと思いきや、やっぱりここ2年はあの誘い出しといって、うん、何もないところでやるんですよ、うん、そうすると、まあ、今年なんか特にアベレージ70キロクラスが何もないって、マグラとかそういうのがないも、何もない、鳥山も何もないって、そういうところ、それがあのまあこっちも何か見てやるわけじゃないですけど、はい、まあ例えば基本、まあ、潮目とか、うん、鳥の動きとか、うん、あのまあそういうのを感じながらこうやるんです。まあ水面の中が見える時もあるんですけど、うん、あ、魚見えたっていう中でもやる時もあるんですけど、あんな釣りなんてもう、まあ、ありえなかったんですね、うん、その何年か始めた時は、はい、やっぱり、ま、あのマグロっていうのはナブラで釣るもんだと、はいはい、だからナブラで釣るイコールナブラだったら小魚だからミノーだっていうイメージがずっとあって、それがペンシルになり、はい、まあそこも衝撃だったんですけど、まあでも基本ナブラなんですよ。
ではそのベイトフィッシュが変われど、まあ、最近ずっと盛り上がってたのはシーラがベイトになっていって、シーラがベイト、シーラ、あのシーラナブラっていうのはもうマグロの脂の中でも一番興奮する、もうしぶきがでかいんですけど、うん、そのあのまあそのシーラナブラになるとやっぱりあのルアーもでかい方が良くてですね、そのすごいでかいルアーを使ってたんですけど、まあ特にまあこんな興奮釣り方っていうのは他にないだろうなと思いきや、この近年この誘い出しって、うん、お何がすごいって面白いんですよ、その、うん、だからさっきいろいろこう、まあ、あの言いましたけど、釣れる釣り方っていうのも一つある、まあ、あるとは思うんですよ、釣りたい、とにかく釣りたいっていう、どうすればこの釣れない状況を打破できるかっていう釣り方がルアーっていう一つの方向があったり、もう一つはこの釣れた時の面白さっていう一つのこのカテゴリーが僕今マグロの中で生まれているので、桜松さんもまあ例えばそういうものって出てこなくはないなとは思ってるんですよ、まだまだだって明らかにもう魚がいるって分かってる状況なのに釣れない時の方がほとんどじゃないですか、はいはい、まあだからなんとかこれ釣りたいなっていう、でもその中でもっとこう面白い釣り方っていうのも一つ、だから誘い出しっていうのは本当に釣ってる人も船長までびっくりするわけですよ、なんもないとこで投げてこうザーって、まあこの間まで一緒にやってましたけど、わーザーザーって、なんシーンとした中でザードワーってもう水しぶきが何メーター上がるわけですから、もうドワーってこうやってる人もみんなびっくりするぐらい、あれはあれで一つ面白い、そういった釣り方を例えばサクラマスでもっていうことですよね、まあまあ何の魚でもそうですけど、はい、まあ釣れる釣りっていうのも一つ面白いけど、まあその面白い釣れ方の、はいはい、うん、あの最近のね、イチローさんのね、あのなんか行動スタイルとかねお聞きしてると、なんかそのまあ、もちろんね、米子市場の解禁が6月1日から4月になったっていうのも大きいんですけども、うん、いわゆるそのルアーの出す水中の波動にかなりね注目されて、やっぱ釣りをされてますよね。まあまあまあ、まあ、そうですね、やっぱり、まあ、もちろんそのね、4月という、ね、時期なんで、例えばその増水で雪代が入って濁ってて、でその中で桜マスにアピールするためには波動の強いルアーを使わなければってことはあると思うんですけども、うん、そうですね、なんかその辺をもうちょっと極めていくみたいなところの方向性なんですかね、今漠然と中で見えてるのは。まあまあこの辺極めるって言うとあの、まあ、大それたことは考えてないですけどただまあそのなんか新しいもの新しいものって言って、はいはいはい、柏さん頭硬くなってるんでって言いましたけど、僕意外と頭の中でこうすごく硬いですただその形できてないというだからそれをこういうふうにするためにどういう形にすればいいかなっていう、そのなかなかそれは結晶しないってこと、いやいやもう本当にね、まあ死ぬまでできない可能性もあるんですけどただまあそれを何回その一つでも二つでもその形にできるものになっていけばなと思いながらは釣りしてますけど、小谷、うんうん、さんいかがでしょう、うん、まあ今佐藤さんがねおっしゃった通り、うん、まあ日本の今トラウトその桜マスのタックルって ほぼほぼこうもうマックスに近い状態だと思うんですけど、はいはいはい、うん、そこを超えるとなるとノーベル賞みたいな感じで突飛もないのを作んないと、その、うん、ただそういうこと言ってじゃあ桜庭先生にしてそれが、うんうん、本当にアピールのが高いのか、うん、じゃあそれで書けました、そのあとほらライン、あの釣りでいう三種の神器でしょ、竿と針と糸とが、まあ、ベストマッチ、あのそれこそねあのバランスしてるのがいい状態なのか、その辺も考えていかないと、だからまあそうは言っても最初にね、あの桜マスでもそうですし、その魚全般に言えることは、魚の目に飛び込んでくるのはそのルアーとか餌、まあ餌ですよ、うん、それがルアーでありフライであり、うん、それを一番のアピール度あの 90% あると思うんですよ、それからかけてからその
寄せる取り込む、まあ、うん、その寄せるためにはそのロッド の, そのパワーとかなんかもあるとは思うんですけども、まずはかけてみないと、そのかけるためのルアーですね、まず。だから今佐藤さんも言った通り、その誘いってね、うん、そういったのをするにはそのルアーそのもののフォルムが関係すると思うんですよ、ね、うん、形状とかさ、うんうん、どこを引っ込めてどこで、あの手っ張らかさせて、うん、そのそれこそ波しぶきを立てるような状態にするとか、それがまあいろんなあのトラウト、まあ、桜もそうなんだけども、その、作ってる側とか、まあ、うん、そのやろうとしてる人たちの、まあ、そこのボーダーラインだと思うんですよ、うん、ご自身の目標としてはやっぱりあれですか、70センチ5キロですか。そうですね、まあそれ、まあ、釣る人は今年初めてやりましたって、初めて何センチ釣りましたって人もいっぱいいるんだけども、はいはい、確実にあの連れて、これ何十あるんじゃないかと思うと60紙ちょっと超えたぐらい、はい、ただ幅が広いから70に見えるわけね、はい、目方もそのぐらいあるし、どうしてもその70の紙って簡単なようで難しいと思うんですよ。何年か前の 69.5 センチってのがありましたよね。そうですね、はい、でまあその以前に何年か前にそのラインを超えることが難しい人が一人いるんですけども、はい、58センチの桜マスのみ釣れればもう58センチだったんですよ。だから、ま、59じゃないのか、58じゃないのか、あ、57じゃないのかって、58なんですよ、まあ、それと同じでその70のラインというのは、うん、まあ、どんな釣り人も難しいと、言葉では簡単ですよ、75キロあるんで、うん、あの人も釣った、この人も釣ったって、そうかって言ってね、うん、自分に釣れる保証もないし、そうなればその各そういったあの個体が釣れてる、まあ、あの河川に通うか、自分のホームグラウンドに行ってそれをしつこく狙っていくか、はい、うん、でそのためにはタックルとか、どうしたらその桜マスが食いつくような、ね、あのルアー開発して、でそれに対してのラインとか、そういったのを、うん、だからこの打ち止めつのは釣り道具にはないと思うんですけど。なるほどね、うん、はい、釣りに進行形ですから、これでいい釣るのはないと思いますよ。なるほどね、うん、はい、非常に貴重なご意見を皆さんとありがとうございました、はい。